さあ始まりました発掘鉄道記録映像。今回はですね、東京メトロ地下鉄博物館にお邪魔して番組を進めたいと思います。ということは今回は、地下鉄ですか。その通りでございま す、ね、今回はですね、昭和の地下鉄、その秘蔵映像を発掘してきました。それでは早速始めましょう。はい、早速見ていきたいんですけども、その前にですね、鉄道やその時代背景について解説してくださるゲストの方をご紹介いたします。亜細亜大学講師の佐藤さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。今回見ていくのはですね、1970年に制作された明日を開く東西線ということなんですけども、はい、この東西線の、まあ、地上部分ができる時の建設記録ということですよね。なるほど。東西線というのはそもそもどういった経緯で作られることになったんですか。あの東西線というのは、あの国鉄の中央線と総武線、まあ、これに並行した形で走っているわけですけれども、これはあの当時その東京の国鉄というのは、まあ、殺人的なラッシュで定員の3倍ぐらいの、まあ、ひどい混雑だったんですよね。で、まあ、本来だったらその在来線のに並行して、その線路を増やしちゃいいんだけれども、もう都市化が進んでるもんだから、なかなか用地買収できないと、ということで、別にその地下鉄を建設しようという形になったわけですよね。でもこの東西線っていうのは途中からこう地上に出ますけれども、ずっと地下鉄と言いながら地上を走るって珍しい路線ですよね。だから東西線以前の地下鉄っていうのはその都心部を走ってるのがほとんどですよね。でもうすでに地上部っていうのは開発が終わってて、でそこにその鉄道建設しようとするといろいろその用地買収だとか厄介な問題が発生するわけですよね。だからあの地下鉄にすると。だけれどもこの東西線の部分っていうのはまだ開発が進んでない、まあ沿線はその田んぼだとか畑だとか、まあそういう農業地帯ですのでね、そういうところではあえて地下鉄にする必要がなかったということですよね。楽しみですね。これは楽しみですね。楽しみ。じゃあ早速見てまいりましょう。はい、お、このマークいいですよね。 S マーク。東京の台所といわれるこの地域、荒川放水路の東、葛飾江戸川の停止地から千葉にかけて広がるデルタ地帯だ。鉄道はない。昭和41年10月、東陽町より西船橋に至る15キロ、ここに交通営団東西線の建設が始まった。荒川放水路、それと並ぶ中川、そして旧江戸川、さらに江戸川を渡る、東京から出て隣の県に伸びる初めての営団路線だ。路線のうち地下になる部分はほんのわずか、大部分は地上で高架となる。用地買収が最初の大きな仕事である。着工までの1年半が与えられた時間だ。ほとんどが農地、しかも交渉相手は広い範囲にまたがる。実はこれまで申し上げてなかったかと思いますが、先月の末にですね、地主一人一人との話し合いにしろ、区画整理組合などとの集団交渉にしろ、相互理解と信頼が寄り合うまでには時間がかかる。荒川江戸川のデルタ地帯は地盤が柔らかく、硬い層までは地下50メートル以上に達するところが少なくない。ここ荒川放水路では橋脚の基礎工事が進んでいる。ここは結構長いですもんね、この鉄橋は。基礎作りは橋脚の沈下などが起こらないよう少しの欠陥も許されない。支持層までの深さにより異なった工法が採用された。戦艦工法だ。これにより作られる基礎は水面下50メートル、戦艦工法の限度とされるギリギリの深さだ。ここの基礎には鉄筋コンクリート杭が使われる。支持層まで72メートルという大変な深さだ。国会議事堂の高さをしのぐ。このような深い層に
直径1メートル50の鉄筋コンクリート杭が建てられるのは、新しい工法、リバースサーキュレーション工法の採用による。所定の深さまで掘削が進むと鉄筋を立て込む。トレミーパイプの挿入、生コンクリートを打つ。スタンドパイプを引き抜けば一本の基礎杭が完成する。所定の本数を揃え、捨てコンクリートを打てば基礎が完成する。次々に基礎ができ、橋台が並ぶ。こうしてこの地域に新しい夜明けを迎える工事が15キロ全線にわたり積み重ねられていく。江戸川、その昔江戸から成田へ詣でる多くの善男善女が船でここを行き来した。だが輸送手段が変わるにつれ、江戸川デルタ地帯は昔を今に伝えるものが目立つ取り残された地域になった。今や川は都市化を阻止する条件に変わり、都市化は低湿地帯を飛び越えて市川や船橋、千葉という規制都市へ向けられた。今日の総武線のラッシュは、これら衛星都市に東京通勤者の住宅や工場、学校が大量に流入したことを物語る。うわすごいな。一方、東京の山手線をターミナルとする乗り換え方式は通勤者に限りない負担をかける。東京湾岸は干潮になれば沖合数キロに及ぶ干潟となる。ここに展開する京葉臨海工業地帯の成長、老化しつつある京浜工業地帯に変わる新しい一大経済基地となる。海岸をめぐる低湿地帯の更新性は、今や都市化の受け入れを容易にする格好の諸女地となった。経済の動脈たる輸送路、それらの背景を担い問題を解決する東西線の誕生が待たれる。その東西線の工事が進む。南砂町、トンネルから地上への立ち上がりの部分だ。荒川放水路、橋の組み立てが進む。おお、できてきましたね。基礎作りは冬の活水期だけしか行えない。増水期では工事用の島が流れを変えるからだ。中川の基礎作りが2年目の活水期を利用して始められている。荒川では橋の組み立ては両岸からクレーンを使い、部材を一つ一つ突き出しながら行われる。旧江戸川、川の中に橋脚を立てると流れを妨げ船の運航に差し支え、そこで幅130メートルの川を一気に乗り越える橋とする。橋の組み立てはここではケーブルによって行われる。高さ40メートルのタワーが立つ。突き出しは東京側から進める。川には桁を支える仮の受け台が建てられている。橋台と橋台との距離は 137.6 メートル。荒川橋梁の中央部分のスパンに次ぐ日本で2番目に長いもの。橋の構造はランガー型、この市の鉄道橋としては日本で一番長い。ランガー桁の組み立てが進む。
川橋を渡る快速鉄道とベカ船、浦安の街に見る新旧の交代劇が静かに始まっている。はい、前半を見てきたわけなんですけども、どうですか吉川さん。いや、これ素朴な疑問なんですけども、まあ、営団地下鉄、今の東京メトロがですよ、まあ、全部東京走ってるのになぜ東西線だけ千葉を走ることになったんですか。確かにそうなんですよね。で、営団地下鉄ってもともと東京都が出資している、まあ、東京都と国鉄が出資しているんですけれども、まあ、基本的にはその東京都の中だけで路線を展開してたんですけれども、まあ、せっかくその東陽町まで開通してるわけだから、それを、総武線の西船橋まで引っ張ってくれば総武線の混雑緩和に使えるわけですよね。だから国鉄が強く要請をして、建設をしてもらったと、まあ、そういう路線なんですね。ああ、なるほど。じゃあ国鉄が作ってくださいという感じで。そうですよね、要望書も残ってますよね。はあ、これ知りませんでした僕。本当ですか。こう営団が作りたくてこう千葉まで伸ばしたのかと思ってましたけど。だからね、地下鉄南北線も埼玉県まで列車は直通してるけども、はい、荒川を越えると第三セクター、埼玉県が出資した会社が経営してますよね。そういう点ではね、直接営団、現在の東京メトロがその経営している、東京都を乗り出し、東京都の領域から乗り出している路線っていうのはこれが唯一の例なんですよね。それだけ総武線がすごい混んでたということですね。そうですね。茨城から京葉道路にかけての表情も目まぐるしく変わる。開通を翌年に控え、この路線最大の山場、京葉道路との立体交差、その可動橋の桁掛け工事も間近だ。昭和43年8月5日月曜日、その工事の日がやってきた。土曜日曜は避けた。しかも交通止めをするので車のラッシュの激しい昼間はできない。夜まで待つのだ。比較的車の少なくなる午前2時に始め、そろそろ増えてくる午前5時までに終わらせねばならない。この日を迎えるまでの長い間にわたる周到な準備が報いられるかどうか、最後の手はずが決まる。引き出し用のトロに乗る38メートル20の橋桁。一日の交通量6万台の京葉道路が初めて眠るように静かになる。押し出し開始。作業員の緊密な連携、懐中電灯のサインでウィンチマンは引き出し用のトロを押し出す。張り詰めた緊張が続く。引き出し距離30メートル、仮桁の先端が東京側の受け台に近づく。時間は待ってはくれない。作業員一人一人の責任が橋桁を京葉道路に渡すという大きな仕事の中に生きる。橋桁がゆっくりと京葉道路を渡る。やがて夜も明けるだろう。誰も知らぬ間に京葉道路に橋がかかる。作業員たちのロープはここに鉄道が通るときに初めて人々に知らされる。全長15キロ、それぞれの工事が一つ一つの作業の積み上げが一つに結ばれる時がやってきた。おお、できた。トンネルから地上への立ち上がり箇所、車内が徐々に明るくなるように工夫されている。昭和44年、春はまだ浅い。試運転だ。南砂町の駅を出る。全長1236メートルの荒川中川橋梁、ワーレントラス型の橋としては日本一長いものだ。快速電車の追い抜き駅、葛西と茨城中山駅にはそのための作りがある。これが珍しいですよね、地下鉄で初めての追い越し。そう、
高速鉄道が欲しいという祈りが叶えられる浦安のあたり。行徳一帯の低湿地帯を行く東西線。行徳って古い町なんですよ。線路が建設されたところは田園地帯なんだけれども、ちょっと外れると結構集落もある。昭和44年3月29日営業運転に入る。これにより東西線は中野西船橋間が全通、都心と東の衛星都市地帯を結ぶ東西の幹線動脈が活動する。ここで総武線と接続するわけですよね。西船橋駅、朝のラッシュ。ああ、仮設の上屋だったんですね。木造の仮設の屋根が、今の見たら。総武線の津田沼から西船橋、中央線の三鷹から中野までがそれぞれ東西線と相互直通運転をする。東京湾、浦安から船橋にかけての海。乗りひびが消え、やがてこのべか船も見られなくなる。ここに港ができる。都市化が進む内陸をヒンターランドとするマンモス商業港ができるからだ。荒川放水路、この川で長い間ストップし取り残されていた甲信地帯を貫通する東西線が、その都市化を一層進めるに違いない。この辺り、野鳥の楽園と言われてきた。それもやがて過去の語り草となるであろう。東西線を作る、それが明日の地域を開く。こうしてね、はい、東西線が全線開通したわけですけど、これやっぱり東西線最初から快速を設定してるようですけども、もともとはね、田舎の田園地帯の中に走るわけだから、で、まあ沿線の人たちが利用するっていうことはあまり見込んでないわけですよね。だから西船橋から都心までいかに早く通勤客を送り届けるかっていうのが目的なわけですよ。だから快速を中心にして、まあ、高速輸送を中心にして、で建設されたということですよね。だからその路線を建設された、その、まあ、目的自体がね、総武線の混雑緩和ということですよね。まあ国鉄としては作ってくださいって言ったんですけども、今度は東西線が混み始めるっていう、なんかちょっと裏腹な感じになっちゃいますね、国鉄としては。総武線のバイパス、まあ、混雑緩和のため の、 そのバイパス路線として建設されるわけだけれども、その東西線の沿線自体にその人口が入りついて需要が増えていくわけですよね。でそれによって東西線自体の混雑問題というのが出てくるわけですよね。だからこれから東西線大きく混雑を緩和させるためには第二東西線っていうね、また線路を作らなきゃいけないということになるのかなというような展開ですね。なるほど。先生は千葉東京っていうのはこういうのを作ったらいいんじゃないかっていう提案みたいなのちょっとあるんですか？
先生の平成12年に国の委員会で都心にも載ってるんですけれども、有楽町線が荒川の手前まで来てるんですよね、線路が、はい、でこれを千葉県に伸ばして、で、まあ、最終的には津田沼まで持ってくれば、新木場から先を伸ばしてしまう、ああいい案ですね。いい案ですか。いや僕架空鉄なんですけども、そこ説明しないと分かんない。架空鉄、架空の路線を引いたりするんですか。ああなるほど、自分の中でね、はい、路線図見て、はい、新木場から先ちょっと東西線にね、合流したりなんていうのは、いいですね。便利、便利ですし、今やっぱりすごいですよ東西線の混雑って。また東西線乗るときにちょっと見方変わってきますから、